先週行われた J1 第6節、ガンバは監督選手ともに馴染みのある顔ぶれが揃う湘南ベルマーレと対戦。3試合連続して自らのミスで勝利を逃したガンバ、今回はゴールキーパー谷が致命的なミスをしてしまいました。前半21分、裏に出されたパスに反応、クリアを試みるもなぜかクリアミス。またしても相手にゴールをプレゼントする形となってしまいました。さらに38分、40分と自らのミスで失点。失点4のうち3点を自らのミス、得点も1つ PK ミスで逃すなど、まさしく自爆といった形で大敗したガンマ大阪。重要なゴールキーパーにミスが出ると勝てるわけがありません。本当に心配ですね。